皆さんこんにちは、よしゅうまるでございます。今回ちょっと2回に分けて一気に放送しようかなと思いますが、先ほどドラクエ11-11の、まあ、簡単なイベントの詳細が出ました。で、こちらはまあ、毎度おなじみのね、将軍と桃子の、なんていうの、桃子劇場みたいな感じですけど。で、面白くていいよね、この動画。僕は好きですね。はい、公式の、まあ、動画ですけど、そこからちょっとキャプチャーいただきました。まあ、画面はね、開発の中のものですとは言いつつも、まあ、基本的にはこんな感じだよっていうことで、まずこれの雑談ですよね。で、将軍が気になるようなことを言っていて、まず、海賊王の装備、トリリオンナガーに関しては、二刀流っていうかね、はい、まあ、左右に、短剣を持つ形になるかもしれないみたいなことを言ってましたが、これで、何かこう新しい立ち回り方ができるかもしれないみたいなね。それがすごく、いや、面白そうだなというふうに思います。まあ、カミューは特に分身だよね、やっぱね。分身でガツガツガツと、まあ、攻撃していくっていうことで、まあ、非常にドラクエ11が星ドラの世界観、戦い方を変える可能性があるってことですよね。それからまたもやすごく気になる一言。これも将軍が話してましたけど、まあ、最近はどうやら槍押しということで、神竜の装備、なんか竜神とかさ、逆もあってなんか今後わけわかんなくなりそうなんですけど、まあ、地獄の魔装ということで、デビルモードが、ね、あるかないかっていうような話、ですよね。まあ、マルティナがちょっとデビルモード使ったりしますけど、で一気に高火力になったりする。あれって防御も下がるんだっけ。いや、まあちょっとね、槍を強化しておいてもいいんじゃないかみたいなことを言っておりましたね。それからトコシエの杖ということで、こちら新しい S スキルの、まあ、攻撃呪文がつくであろうみたいな、まあ、ことを将軍がちらっと話して、まあ、全部今回将軍ですね、やっぱり。で、まあ、メラガイアが、メガライアっていう人多いですね。だって基本的にはドラクエメラだから、メラガイアって覚えれば分かりやすいんですけど、結構 YouTube の配信されてる方ね、メガライアーってね、言う人が多いんですけど、まあ、メラですからね、火はね。それでメラガイアーって言ったら覚えると分かりやすいんですけど、まあ、メラガーに続くものというと、なんでしょう。この見た目からだと、なんだろうなぁ。バギムーチョ、イオグランテあたりは、怪しい気がする。多分ね、わかんないんですけどね。はい、まあ、とりあえず S スキルの、究極呪文っていう言い方してたんだよね。まあ、なんてってことはないと思うんだけど、はい、まあ、バギムチョとか、そうですね、まあ、さっき言ったイオグランテとか、あとなんだ、バギじゃない、ギーラは、本当はもう、最上級、ベギーラゴン。それから、なんと、あれ、ヒャダルコ。なんだっけ、ヒャドの最上級。うわ、忘れちゃったな。あれなんだっけ、ヒャド。なんか、ちょっとミスってるぞ、これ。あとは、まあ、デインはさ、まあ、もうギガデインがあるからね。はい。あと、ドルマドンか。でもなんか、ドルマっていう印象はないんだよな。まあ、でも、ドルマドンもあるかな。はい、まあ楽しみですね。で、デルカダール装備ということで、デルカダールの剣は、まあこれはおっとっとっていう見方がすごく多くて、まあやっぱりイレブンイベントは勇者のね、剣は僕はもうずっと言ってますけど、まあもう来ると信じてるんですが、剣でもしメインがもしこの後来るとしたら、その前に剣のガチャをじゃあ出すのかっていうことの意見もなんかあるとは思うんですけど、僕はあんまり気にしてなくて、デルカダールの剣が要は勇者の剣にすごく作用するようなスキルがついていたら、結局抜き出しようということでデルカダールの剣が必要になる。そういう考えでいくと、結局勇者の剣を生かすためにはデルカダールのスキルがあった方がいいよねみたいな形になれば、まあ釣れるかなっ
っていう形の考え方もできるんじゃないかとは思ってます。はい。でまあ前半と後半と、まあ、イレブンイベントは分かれます。ここも大きくて、まあ、あんまり言うとネタバレとかもあるから言いませんけど、まあ、でもどっちにより良い装備をぶっ込んでくるかっていうと前半だと思うんですよ。なぜかというと後半っていうと、まあ、いつやるか分かんないでしょ。で次大きなイベントがあるとしたら星空の日ですよ。そこまで後半をに持っていくっていうことは多分考えられないと思うので、やっぱり前半と後半って、まあ、例えば後半が来て6月とか7月とかかなとは思っているんで、まあ、ゴールデンウィークとかね、ああいったところも狙え、あ、ゴールデンウィークじゃないや、夏休みか、うん、まあね、狙えるかもしれないですけど、夏ね、なんかお盆休みとか分かんないですけど、夏のボーナスとか、まあただなんと言ってもやっぱりドラゴンクエストの日ですから、やっぱそれにふさわしいガチャっていうと、やっぱり最初にいいものをぶっ込んでくるタイミングっていうのは、うん、まあ27のドラクエの日じゃないのかなっていうふうには個人的には思っております。でまああともう少しだけお話しさせてもらいたいのが、まあ、デビルモードとそのカミューの分身に関してなんですけど、まあ、これについてはわかんないですけどね。でもあるとしたら、例えば EX とか、要は大の大冒険のさ、ま、あの魔剣とか、あのなんだっけ、やりましょうか、魔剣魔装と、あと爪、なんつったんだっけあれ、ま、忘れちゃった、あの3つは EX っつってさ、ちょっと形態が変わるじゃないですか。そういう考え方すると、例えば地獄の魔装 EX スキルで、まあ、EX を押すとすごく攻撃力が上がって何かなるとかで、まあトリリオンダガーも EX が出てきて、 EX を押すと、まあ、その時間内だけめちゃくちゃ素早さが上がって攻撃も避けつつ何回も結構攻撃できるみたいな、すごい、まあ、ものすごい三連撃みたいなものが使えるとか、そういうこともあるのかなみたいなね。だから大の大冒険で使った EX っていう概念をここの11ではちょっと使えるかなと、まあ、これは本当に個人的な想像なんで、もう何でも言えない、何とも言えないんですけどね。はい。ただこれプラス、まあ要は防具装備ですよね。これ防具も来るとなると、これやばいね。だからまあ僕はあのジムを全部ね、メインの、まあ勇者の剣はね、本当にちょっとどうなのか分かんないですけど、僕はもう信じている来ると。うん、あとちょっと一個気になったのは、ガチャで来るのか、もし来るとしたらガチャで来るのか錬金で来るのかね。まあ要は ロト剣というかさ、勇者の剣がそのまあ、 あの忠実に再現であれば王者の剣と錬金ですけど、でまあ、僕はガチャで来る可能性の方が高いなとは今は思ってるんだけど、このタイミングで王者の剣のガチャ来てるじゃないですか。あれれってちょっと思いましたね。今光の装備と王者の剣のガチャが来てるんで、ドラクエイレブンの前に王者の剣のガチャって思ったら、え、もしかして錬金っていうこともまあちょっとだけは考えちゃいました。でもあんまり俺は錬金は現実的じゃないかな、ガチャの方がいいんじゃないのかなというか、まあ普通にガチャじゃないかなとは思ってますけど、はい。まあでもどうですかね、まあ、僕は10連20連30連はこの装備にちょっとガチャを使ってみる可能性が出てきました。ここで入ってくる剣っていうのがね、勇者の、まあ、剣につながる可能性もあるんです、スキル的にね。っていうのと、やっぱり S スキル呪文は貴重っていうのと、まあ、デビルモードがどう来るのか、でもやっぱり来るとしたらこの新竜の装備でやっぱりスキルとして入ってんじゃないのかなとかね、うん、あでも魔装って書いてあるからやっぱ EX？ ん？わかんないね。いやでもちょっと EX 出てきたんじゃないこれどうですかね。まあそんな、読みですね。次行ってみましょう。もう一枚あります。でこのお宝パネルもすごく面白いですね。考えたなというふうに思います。まあ僕はもちろん宝玉取りに行くんで、もう上に行きますけどね。うん、雫はたくさん持ってるし、まあ
あの何スキル玉も欲しいんですけど、防具スキルもね。まあでも宝玉を使っていこうかなっていうふうにはね、思っております。はい、まあ非常にドラクエ11イベントがね、思ったよりもこれは気合入れてきてるなっていうふうに思います。あとはドラクエの日のガチャがどうなるか、まだこれに関しては出てないですよね。だからもっと大きなものが出てくる。でもこれ前半だとしたら後半どうなるんだろうとか、すごいね本当にね。だからもうドラクエ11が本当にね、ちょっと今後の星ドラをいろいろな意味で左右する可能性が出てきたかなっていうふうに、はい、思っております。ということで、ちょっと話の続きになるんですけど、竜の試練に関して次はお話ししたいと思います。まあ黄金は練習中に倒したっていう動画なんで、あんまり参考にはならなかったと思います。まあちゃんとね、もう少し練習して、まあかなり、まあノーデスまでは無理だと思うんですけど、まあラード装備だしね、まだサーブがね。ですけど、まあ雫なしでうまいところ立ち回ったり、もう少しどんなことに注意すればいいのかっていう動画を上げたかったんですけど、まあもうこれでいいやっていうことでアップしました。でそんなことよりもう国鉄を早く倒してそっちの動画を上げたかったんですけど、なんと国鉄倒せませんでした。はい、その辺の話をしたいと思います。あのですね、まずは耐性を積んで普通に行ってみました。なんですけど、休みがですね、一人は二重丸、一人は丸、一人は三角っていう、やっぱり耐性しか積めなかったんですね。他ゴリゴリに積むと必要な耐性ですね。でどうしてもね、やっぱりね、休み食らうとそこからボコボコ落ちてくる。まあ回復さんが休み食らえば回復遅れるっていうのもあれば、回復でや、なんつうのかな、まあとにかくは激しいおたけび、おぞましいおたけびでしたっけ、なんだっけ、まあそれで休みが入ると、まああらゆる攻撃は食らうし手は止まるしで、もうダメでした全然。でそもそも、耐性の方も他も全部二重丸以上つけることがやっぱり3人分できなくて、まあスカパールでも言ったんですけど、やっぱどうも落ちる。でパラディンもやっぱり休み入るともうアウトじゃないですか。だから三河市で行きました。でそちらの映像をちょっと撮ってあるのでご覧ください。はい、こちら初手ですね。まず魔法トーンはもう入っております。で3人踊り子で、1人はちょっと海賊しかもうフレンドさんやっぱもういない、国鉄用のね。でとりあえずはもう三河市を今入れましたね。吉丸、ナウシカ入ってシータも入れます。まずベギラゴンは、まあ、マホトーンと、ね、入ってるんで大丈夫だとして、まあ、多少立ち回りはまだね、慣れてなかったりはするんですけど、これ見てほしいのは、この、おぞましいおたけびですね。これで、おそらく、食らうんじゃないかな。はい。今、食らいました。で、これどういう、まあ、いや、あとで説明は最後にしましょう。で、また、おぞましいおたけびで、はい、吉丸今、ステップ入ってたんですけど、当たってます。で、三河市用スパイ。これはもう、フレンドさんに、国鉄用のスパを用意してもらいました。本当は踊り子で用意していただいていたんですけど、ちょっととある理由でスパに変えまして、もうこれ後で説明します。今、ホートにも入りましたね。で、三河市、まあ、三河市入る前にちょっと、痛恨食らったんで終わりなんです。まあ、しょうがない、これは。まあ、踊り子はね、まあ、収納弱いしということで。で、どうしようかなと。とりあえず、三河市溜まっているんで、すぐに期待して三河市を入れると。で今これ、おたけびは全部なんとか、壊したのかな。はい。で、シータを生き返して3人とも三河市ステップは入りましたね。で、スパも三河市1段階入ってます。で、スパは、まあ、素早さがあるんで、ある程度避けるんですよ。で、全員、はい、はい、入りましたね。これで、避けるはずです。おぞましいおたけび、ダウン食らうんですね。まあ、なんとか読んで耐えましたけど。で、おぞましいおたけび、ここでも、はい、食らってますね。スパ、一応、三河市役一歩曲げた状態なんだけれども、やっぱね、おぞましいおたけびでね、食らうってことでもうどんどん落ちていくっていうね、通常攻撃も避けられない。で、今もう入ってるんですよ、ステップが。で、さらに今更新しました、入れて。なので、次の攻撃、また避けるはずなんだけど、突っ込んで食らってます。で、生き返し、で、多分できるのも先にしようかな。とにかく蘇生してすぐに未完成ステップを入れたいという感じでやっていて、
三河氏は3人とも今入ってますよね。うん、入ってる入ってる。で、避けた。でも痛恨食らった。ナウシカ入っていたのに食らう。まあすぐにリフォンマラーで、まあ入ってるのは新たという締まりですね。ウルマショーとテキビどうなるか。ナウシカがいくかな、食らうのが。あ、まあ、これはまあ、ステップ入ってないとしょうがないとして。もう一回、これ、最初からです。魔法刀はまず入りません。吉丸の魔法刀も多分入ると思います、これ。で、スパスタに投げて、もう2段階入ってますね。はい。で、魔法刀入りました。芝生入れて、で、3人目にかわし入れます。だけど、その前にもう2人食らってしまっております。これ、ちなみに全員、上下、三河橋セットで来てます。はい。で、これで3人とも入りますよね。あ、全員三河橋これで入りました。入った、入った、入った。三河橋入った。小次郎も2段階入ってる。スパスタですけど、でも抜けるはず。おどめちゃうたけび。ドーン。2人食らうという。で、もう一回最初からですね。もう何回もやりました。本当に。魔法刀入れてて、とにかく三河橋ステップをまず入れる。でもまあ最初にもうカードでもいいのかもしれないけど、いずれにせよ三河橋ステップを入れても、食らうっていう状況ですね。それが言いたいんです。これもちょっと見てみましょう。倍速切りましたけど。ここはもう本当は避けてほしいんだよね。ここから三河橋ステップを、あ、まあ、おたけび食らってるね。こういう食らうともう、三河橋ステップ自体入れられないっていうか、とにかく休んじゃうともう、なんかバフも入れられない状態なんですよね。最初って。で、吉丸、ナウシカは、三河橋に多分入りますよね、これで。で、ビギナゴンは、まあ、ほとんど入ってるから大丈夫と。で、小次郎スパも2段階、三河橋役に投げているから入ってますよね。入ってないのか、これシータだけ。だから吉丸、ナウシカ、小次郎スパは、次のこのおぞましい雄叫びを避けるはずなんですよ、普通はね。ところがどうか。うん、まあシータは休み食らっていたからしょうがないんですけども、ここでも食らってるんですよね。三河橋入ってるのに。吉丸は今食らってましたもんね。で、次おぞましおたけび来るよ。入ってないのは直しかだけかな、三河橋。小次郎スパ吉丸はとりあえずは入っている。さあどうなるか。とりあえず魔法とか一応ね、念のため更新していきます。まあ、ナウシカは入っていないにせよ、でも、上下一応、三河橋装備では来ております。あ、今入れたね。あ、その前にダメだったか。あ、でも、食らったのはナウシカだとか。そうですね。今、吉丸と小次郎スパは入ってるけれども、ナウシカはここで落ちる。まあ、一撃食らったのも落ちますからね。大将、たけび、ここが、小次郎スパは一応2段階入ってるのに食らっていくっていうような感じかな。はい。あのね、これやっぱり休みは必要で、でも全員20丸はつけました。休み20丸状態にして、星まではつけてないんだけど、20丸をちょっと上ぐらいはつけたと思う。3人分で、まあフレンドさんも休みはガチガチつけてもらってました。だから4人分、休みが多分20丸以上で、休み食らってます、まず。で、これ、上下、三河橋中つけられたら、三河橋ステップ入れると 100% 避けらしいんですけど、まあ、僕の3人は、そうですね、上は中だけど下は微弱なので、やっぱそこまで避けられなかったというようなことですね。なんですけど、ちょっとおかしいんですよ。何がおかしいかっていうと、フレンドさんは、上下別に三河橋中じゃなくても、同じ感じね。上は三河橋中。で、下が微弱でも、避けて3回ぐらいでクリアしてるっていう報告が結構来てたんですよ。そうですね。LINE の、グループのフレさんもみんなまあ普通にクリアしてるし、まあ僕の今回お借りしたね、小次郎スパさんも、体勢で最初勝てなかったらしいんですけど、三河橋にしたら、あと3回でも勝ったと。状況的に、同じなんですよ。この差は何なのっていう。しかも僕、1ゲージもまだ切れたことないんです。40、50回やって。なんかね、おかしいんですよね。だからもう諦めました。で、とにかくギガナンがどんどん減っていきます。ギガナン、食べ物はギガナンにしてました、全部。
もうね40個も50個も使って、でギガナもないです。カレコがなくなって作れませんっていう状況になっちまったんで、僕はもう竜の試練ここで諦めます。でどうもやっぱね、話聞くとこんなに苦労してないんですよ。だから運がないにせよ、まあ 40、50回やれば少しは1ゲージ目をクリアできるまでいけると思うんですけど、全くそこまでいかないの。本当にね、向こうが2ターン目回って攻撃し始めた時から何かしら当たっていくんですよ。まあおぞましい雄たけびがで落ちていくっていうのと痛恨ですね。でガンガン落ちていって、にかわしステップ入れてるのに避けれないっていう状況が続いていたんで、もうなんか変ですね。で一つ有力の情報がありまして、ダークドレアムの下っていうのはドレアム周回すると、もらえます。で僕はドレアム下はね一人しかつけられませんでした。あとはなんだっけ、大の大冒険のラーなんとかの下だったっけな、とあともう一人なんだっけな、あ神様の下かな、はい、をつけてたんですけど、ダークドレアム下は休みとあと三河市がついてます。だからこの、国鉄にめちゃくちゃ有利な装備になるんで、ダークドレアム周回してダークドレアムの下を全員貫突分つければいけるかもしれないです。ただし僕ダークドレアムの周回行ったんですよ。何回ぐらい行ったかな、全然落ちませんでした。下で体上がかなりレアで落ちないらしいんですけど、体上がバンバン出るのに体下が1個も出ず、しかも多分ね無凸だと、なんていうのかな、やっぱ痛恨とか通常でとか、まあ雄たけびもそうかな、守備が弱いからもう一撃死なので、ちょっと話になんないと思います。貫突レベルのものを、3人分ダークドレアムの下用意する必要がおそらくあるんだと思います。でフレンドさんもダークドレアムの下貫突3つ作っていって、でそのフレンドさんかなりマメなんで、普段からイベント装備とかそういうの集めてる方なんで、それで行ったらしいです。だけど僕は今からダークドレアムの下、何個必要なの、そしたら1個あって、で4凸までだとしたら5個必要なのとか、3人分だから15とか、まあ2つ3つは多分持ってたから、まあ凸っちゃってるんで1人分しかなかったんですけど、まあ、最低でも十何個か、でも12、3はね用意しないといけないからもうやめました。はい。あと、まあ、可能性として残ってるのはスパスタか、要はパラディン、2人編成でがっちりパラディンで体勢積んで、守りながら戦っていくっていうのも残されているんですけど、もうどっちにしろ国鉄倒したとしてもその後の聖なる巨竜がありますし、まあ、そっちも多分自分のもう装備じゃ無理なんだなっていうようなことですかね。はい。でそれクリアしないと結局500ジェムはもらえないし、まあ、国鉄倒せばなんかもらえるんだったらもう少し頑張るんだけど、まあもうね 40、50 回やってるし、しかもギガナンどんどん消費していくのもちょっともうやめようということで諦めました。でもね、ここまでやって1ゲージも削れないとかそういったことって僕初めてです。ここまでなんかついてないのかよくわかんないんですけど、でも先ほど動画に見てもらったように本当にね、上下休みセットでもそれで踊り子を休みで三河市ステップ入れてもガンガン食らっていくんですよね。でまあ初手でもちろん魔法塔入んなくてそのままベギラゴン食らって死ぬこともありますし、もうねちょっと疲れちゃったので、はい、やめます。はい。あとねちょっと一つだけ、フレンドさんって今後大事になるじゃないですか、こういったコンテンツ。一個だけ面白い話があって、僕見っけたんですよ。まあ、そこ知ってる人は知ってるのかな、諦めるをするともう一回フレンドさん残るんですよね。なんか全滅ってしちゃうと多分残んないのかな、それで何回もできるようになっちゃうとフレボー溜まっちゃうからね、同じ人で。だから多分ね、諦めるをするか全滅にならないと、一回使ったフレンドさんで多分使えないと思うんですよ。それかまあクリアするかとかね。クリアしちゃったらもう使えないし、全滅しちゃっても使えないから、だから諦めるを多分するしかないのかな。ですよね、多分。なんですけど、もうバンバンって死んじゃって、全滅ってなって、ジェム使いますかっていう画面に入っちゃったりするじゃないですか。その時に
あのもう諦めるボタンが出ないんですよ。あーやばいやっちゃったっていう時はないですか？諦めるボタン押すの忘れたっていう時にそのままアプリ落としてください。でもう一回再起動するとそのシーンの諦めるボタンが復活した状態からあのゲーム画面始められます。これは知らなくてあのたまたま落としちゃったんですアプリで、復活したらこの技が使えたんで、とりあえずこれで何回も同じフレンドさんを使うことができました。はい、ぜひあのやってみてください。まあわかんない、バグではないと思う、うん、こういう仕様なんだと思うんですけど、まあでもねもうちょっと疲れましたね。なんでだろうな、もう他の人はみんなクリアしてるんですよ結構周りの人で。まあ完全に何も装備がないっていうんでしたら別だけど、まあ個人的な感想としてはなんか国鉄ぐらいはもういけるか、まあ今回のあの竜の試練は全然クリアできんじゃないのかなっていう感じで考えてたんですけどね、もう本当にダメでした。はい、ではでは今回はもう竜の試練諦めます動画になっちゃいましたけど、まあ近くはあの光装備の今ガチャが来てるんで、その結果、それからまああの金土日の、10連無料は動画をまず出していこうかなというのと、まあ一番メインはドラゴンクエストの日にガチャ動画を開いたしたいと思います。もうそこで強くなってもう少しまた次高難易度コンテンツが来たら頑張ろうかなと思います。まあ9万ジェムあるからね、500ジェムはもう諦めました。もうそれよりは仲間ポイントで集めていくとか、そもそも今新しいイベントも来てるじゃないですか。それの引き換え券すらもうね、恐竜やってたらもうねスタミナだんだんどんどんなくなって無理あのイベント装備すらもらえないっていうか、なんか引き換え券すらもらえないからさ、やっぱりねモモピー紫と、まあ、星の錬金粉とかさ、まあその辺はもう取っときたいので、もうはい竜の試練諦めて今はもう引き換え券集めに走っております。皆さんはどうでしょうか、クリアできましたでしょうか。ではではこの辺で今回は終わりにしたいと思います。またお会いしましょう。よしまるでした。さようなら。